中身見せたいけど見せられないからほら。ハーブのある暮らし、マリコです。今日はハーブでおすすめ本3選ご紹介したいと思います。まず1つ目、前回ね撮った質問コーナーでハーブを使ったクラフト作りとか一冊にまとまったような本わかりませんかって言われて、あのいろいろ探してみたんですよね。でこれがいいんじゃないかなって思ったのがこのこちらですね、はい、ニールズヤードさんの本なんですけど、2012年に発売されているので少し前の本になるんですけど、だからあの学名とかね成分とか多少変わったりするんですよね。だけども大体のことはこれで本当にハーブの使用部位とかですね、あの主成分とか作用とかハーブの育て方とかあとは作り方、ティンクチャーの作り方とかハーブティーの作り方も詳しく載ってますし、お料理のレシピとかも載ってます。であとはクラフト作りなのであのメイクですね、スキンケアの作り方などいろいろもろもろ載ってて、これは一冊持ってて絶対いいかな。2つ目、予約の取れないサロンのとっておき精油とハーブ秘密のレシピ、こちらですね、はい、この方の本もハーブの寄せ植えとかですね、ガーデンハーブとかあとはそのハーブを使ったお料理とかですね、ニールズヤードさんもそうなんですけど、これに効くのは何と何のハーブの組み合わせがいいとかそういったのも載ってますし、もちろんクラフト、スキンケア、ね、作り方なんかも書いてます。写真も載ってるので両方載ってるんですけど、それそういうのがやっぱり初心者の方にいいんじゃないかなと思ってこちらを選びました。じゃあ3つ目、モロッコ手作りコスメの本です。はい、これもう何年か前に私がコスメ作りにすごいハマった時があって、あこれは2009年に発売されたものなんです。もう売ってるかな、どうだろう。これでモロッコっていうのにすごい響きが惹かれちゃって、でモロッコの女性ってあの元々文化的に自分たちでコスメっていうかあのヘアケアの製品とかスキンケアの製品とか自分たちの手作りでされてる女性が多いんですね。それもあの天然素材のものを使ってとってもあの肌とかに優しい成分のものが多いのですごい惹かれてしまって買いました。でこれもねオイルの成分何がいいとか悪いとかハーブのこういうのがおすすめだとかでこれとこれの組み合わせはいいですよとかですね、そういったのがすごい面白いです。これでこれも写真も載ってたりもするので分かりやすいんじゃないかな、うん、もう本当だからこの3選ですね。これはクラフト作りやっぱ好きな方にはちょっとぜひ読んでいただきたいなと思ってこちらの3選を選びました。はい、ぜひ読んでみてください。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。